アニソン歌手の黒崎麻音が緊急手術、配信ライブ中倒れ、硬膜外血腫診断。アニソン歌手黒崎麻音の所属事務所は19日、黒崎が18日の配信ライブ中に倒れ、救急搬送先で硬膜外血腫と診断されたため、緊急手術を行ったことを公式サイトで発表した。発表では黒崎について、配信中止後救急搬送した先の病院で硬膜外血腫との診断が出ました。この診断を受け、受け入れ先の病院で緊急手術を行いました。手術は成功し、現在は容態も安定しておりますと報告した。回復については、最短でも2ヶ月以上の療養期間が必要として、当面休養することも発表した。また、当面は絶対安静が必要として、10月のミュージカル、悪の娘、草月ホールと25日のライブアッピーランスボリューム1 in 札幌の出演はキャンセルし、治療に専念する。黒崎は2010年アニメ学園黙示録ハイスクールオブザレッドの全12話すべて異なるエンディングテーマを集めたアルバム HOTD でデビュー。アニメ東京レイブンズのオープニングテーマ X エンカウンターなどの作品がある。昨年には神田沙也加とユニットアリセズを結成し、楽曲も発表した。